ろしくお願いします。では、歌いますので、一句ずつ歌いますので、続いて、歌ってください。それ西洋の春になれば、はい、それ西洋の春になれば、もう少し楽な感じで歌ってくださいね。四季のせちえのことはじめ、はい、四季のせちえのことはじめ、黒門にて人間の、はい、黒門にて人間の光を天使の栄蘭にて、はい、光を天使の栄蘭にて、百貫継承に至るまで、はい、百貫継承に至るまで、袖を連ね首すをついで、袖を連ね首すをついで、最後が節になりますので、もう少し大きくついで、ついで、そうです、そうです。では、ここまでのところをお一人で、頭から歌っていただけましょうか。はい、それ西洋の春になれば、四季のせちえのことはじめ、黒門にて人間の光を天使の栄蘭にて、百貫継承に至るまで、袖を連ね首すをついで、はい、しっかり声が出ております。はい、じゃあここまでにしておきましょう。ありがとうございます。どうもありがとうございました。よろしくお願いします。では、一度歌いますので、それを聞いて歌ってください。庭の磯は金銀の、庭の磯は金銀の、玉を連ねてしきたえの色への錦や瑠璃のとぼそう車庫の雪げための尾の橋。はい、少し高めに歌ってますので、高く張って歌ってください。はい。庭のいさごは金銀の、庭のいさごは金銀の、玉を連ねてしきたえのいおえの錦や瑠璃のとぼそう車庫の雪げための尾の橋。はい、イオエのところが少し高くなりましたけれども、あとは節がちゃんと歌えてますので結構です。では、ありがとうございました。
した。ありがとうございます。はい、じゃあ、3人で歌っていきます。よろしくお願いします。ではまず歌いますので、続いて歌ってください。踊れは行く旅、君が代。踊れは行く旅、君が代。なでし岩をも月せぬや、春の花の梢に舞い遊び、飛び上がり飛び下る。はい、ここまで行きましょう。はい、ご用意していいですか。せーの。乙女は行く旅、君が代。少しこう張りが足りません。もう少し思い切って2回目の乙女をやって。乙女はせーの。乙女は行く旅、君が代。なでし岩をも月せぬや、春の花の梢に舞い遊び、飛び上がり飛び下る。はい、梢のところから少しゆっくりになってしまいました。もう少しリズムよく。梢に舞い遊び、飛び上がり飛び下る。せーの。梢に舞い遊び、飛び上がり飛び下る。そうです。今のリズムを覚えておいてください。では以上です。ありがとうございました。じゃあ今日から鶴亀やっていきます。よろしくお願いします。お願いします。では真ん中に来てもらって、右足を引いて座ります。お扇子を開けて、はい、まず激腕の白衣のたもとと歌います。いいですか。せーの。激腕の白衣のたもと、地歌になって、激腕の白衣のたもとの左足から6、いろいろ絶えなる。は、左、右大きく両手、そうで右足から回って、秋はしぐすみで一つ結んで、れのもみじの葉袖、右左と出て手を大きく正面に直して揃えます。左へ回って冬はさえゆく、最初のところに雪のたもとを翻す衣もと、正面に直してください。はい、これが最初です。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ、今日はトールの最初やっていきましょう。よろしくお願いします。では一緒にやっていきますので、お扇子を開いてせーの。それは最終に入り日の今立ちかけ
ればその影に隠さる例えば月のあるよ星の薄きがごとくなり。はい、表紙うまく踏めました。ありがとうございました。じゃあよろしくお願いします。ではかきつばた最初のところやっていきましょう。におい移るあやめのかずらの色はいずれにとりよにとりこきつぼと花やめこずえに泣くセミのからころもおのおそれしろとえのうの花の雪のよもしろしろと。はい、今の、袖白体のところをもう少し手を張ってください。今ちょっと肘が落ちてるんです。そうもう少し胸をこう上に張って袖をちょっと曲がっちゃってます。こうそうその肘が落ちないようにこうならないように張って、肘は張って肘をだから少しこう外へこう、でそれと回ってください。そうもう少し上かな。いや肘も上こうなんですよ。だからこう来てここまず楽にこうしてみてください。でこっから肘を少しクッと曲げてで手首が今ちょっと曲がってます。そうでそれで押していく。そうでしよう。こっち側の手も肘を張ってで待っていってください。はい、そんなところですね。ありがとうね。